レッド・ゼッペリンライブの歴史。1972年10月4日、大阪フェスティバルホールでのライブでございます。日本ツアー3日目となりますが、ようやくエンジンがかかってきたと申しましょうか。東京での2回の公演よりも、硬さの取れた躍動感あふれるパフォーマンスとなったようでございます。この大阪フェスティバルホールは音響に優れていることでも有名で、当時国内最上級の音響を誇ったホールでございます。日本の著名なアーティストもこの会場の音響を絶賛しており、神様が作ったホールと評価されております。そうした会場の音の良さもこの日のゼッペリンの熱演に一役買っていたようでございます。新曲丘の向こうにではロバート・プラントがイントロの最中に曲紹介するという珍しい場面もございます。その新曲を含めた次のアルバムはまだタイトルが決まっていなかったようで、それまでゼップ、オーバーチュアーなどと紹介されていた永遠の歌もこの日はタイトルコールがありませんでした。さて、ジョン・ポール・ジョーンズがメロトロンをステージで初めて使用したのはこの日本ツアーからでありまして、特にレインソングでは非常に美しく印象深い音色を奏でております。ロバート・プラントは演奏後にミステリアスメロトロンとコメントしております。後半は幻惑されて天国への階段、胸いっぱいの愛を、この3曲でおよそ1時間という長大な演奏ですが、聴いていて全く飽きのこない素晴らしい演奏となっております。幻惑されてでは、後にサンフランシスコと呼ばれるパッセージが登場いたします。あの、アキレス最後の戦い、アキレスラストスタンドの原型でございます。また、夏のアメリカツアーでもインクルードされておりましたクランジなど、ジミー・ペイジとジョン・ボーナムのスリリングな駆け引きを聞くことができます。この曲の中でジミー・ペイジは思いつくままのフレーズや事前に温めていたアイデアなどをほとんど即興で演奏していたように感じられますが、それはジョン・ポール・ジョーンズとジョン・ボーナムという安定したリズムセクションがあったからこそと言えるのではないでしょうか。胸いっぱいの愛をにおきましても彼らの爆裂的なグルーヴを堪能することができます。この日本ツアーからゼッペリンはセットリストを変更しましたが、天国への階段がコンサートの後半に置かれてハイライト的な扱いとなったようでございます。あの歴史的なイントロにメロトロンの牧歌的な雰囲気が加わり、より洗練されたアレンジとなったようでございます。ジミー・ペイジのギターソロも素晴らしいものでございます。ではどうぞ大阪公演お楽しみくださいませ。